株が上がったからといって国民の大多数の人がうんと儲かったわけではありません。一方で円が安くなってどうなりましたか。日本はほとんど食料も燃油もガソリンも何もかも輸入に頼っております。ですから円が安くなるということは外国から輸入するものが高くなるということであります。一部の企業が市場空前の利益、円安でもって市場空前の利益を上げていますけれども、一般国民にとりましては物価が上がって、そして収入はどんどん減る一方、そういうことがアベノミクスの実態であります。何にも国民にとりましてはいいことはありません。私たちはそういう意味におきまして、この安倍政治を、今の政治をどうしても皆さんの力で変えなくてはならない。